球上で最も危険な国はどこか、そんな疑問を持ったことはないでしょうか。世界平和度指数というものがあります。これは安全、安心、紛争、軍事化という3つの視点から世界各国の平和の相対的な順位をランク付けしたものです。世界平和度指数の最新版データを引用し、地球上で最も危険な国トップ5の実情を見ていきましょう。どうも皆さん、こんにちは、原カンタです。冒頭にも紹介した世界平和度指数グローバルピースインデックスというものを知っていますか。世界平和度指数はオーストラリアに本部を置くシンクタンク経済平和研究所、通称 IEP が2007年から毎年発表しているもので、世界人口の 99.7% にあたる163の国と地域を対象に23の定性的定量的指標を使い、社会の安全安心のレベル、進行中の国内国際紛争の程度、軍事化の度合いという3つの領域に関し平和の状態を分析しています。世界平和度指数というくらいなので、総合ランキングは上から順番に平和な国々となっています。今回の動画では世界平和度指数ワースト5位、つまり平和ではない国トップ5を紹介します。ぜひ最後までご覧くださいと行きたいところなのですが、中身に入る前にめちゃくちゃ重要な前提を一つお話しさせてください。世界平和度指数は世界治安ランキングではありません。つまりこの後に紹介する5つの国は世界で最も治安が悪い国トップ5ではないということです。確かに世界平和度指数には社会の安全安心のレベル、人口10万人あたりの殺人者数、凶悪犯罪の発生率など治安に関連する項目も含まれています。そのため世界平和度指数のランキングで上位の国々は一般的には旅行者が訪れやすい国とされており、下位の国々は旅行者が訪れにくい国とされています。その一方で世界平和度指数にはその国の軍事化に関連する項目、例えば武器の輸出入量、核兵器や戦車の保有数など一般の方にはあまり関係のない項目も含まれており、必ずしも全ての要素が治安に関連しているわけではありません。そのため日本は163カ国中9位となっていますが、日本よりも順位が高い国、つまり日本よりも平和な国に人口10万人あたりの殺人者数が高い国が入っていることもあります。おそらくですが、そういった国々よりも日本の方が軍事化の割合が相対的に高いため、日本の方が世界平和度指数の順位が低くなるのだと思います。例えば中東のサウジアラビアは暴力や犯罪のレベルは日本並みで比較的治安はいい国です。しかし世界平和度指数では163カ国中119位となっており、比較的下の方に位置しています。なぜかといえばサウジアラビアは武器の輸入、軍事費、潜在的なテロのリスク、近隣諸国との緊張関係、人権に関する問題など世界平和度指数を低くする要素が多いからです。つまり世界平和度指数は単なる国の治安レベルを比較したものではなく、もっと広い意味でその国の平和との関係性を捉えた指標だと思ってください。逆に言えば世界平和度指数を見ると世界全体の平和の傾向についてつかむこともできます。例えば世界で最も安全な地域はヨーロッパです。最も平和な10カ国のうち7カ国がヨーロッパにあります。しかし近年はロシアとの関係が緊張化しているため、ヨーロッパの平和度自体は15年前よりもはるかに低下していることが IEP の報告書では示されています。また2023年度の報告書によると、この年に地域別で最も悪化したのはロシア・ユーラシア地域、これは主にウクライナとロシアの平和度が悪化したことによります。2023年度のランキングではロシアがワースト6位、ウクライナがワースト7位となっています。前年と比較してロシアは3位ダウン、ウクライナは14位のダウンです。この背景には戦争による治安の悪化だけではなく軍事化の割合が増加したことが関係しています。このように世界平和度指数を見ると世界全体の平和の傾向について知ることもできるため、結果や算出方法について興味のある方はぜひ報告書も読んでみてください。ちなみにすでに気づいた方もいるかもしれませんが、世界平和度指数の算出方法に軍事化の割合が関係していることには批判もあります。これについては動画の最後に触れますので、どんな批判が来ているのかぜひ皆さんも考えながらご視聴ください。世界平和度指数2023年版からワースト5位の国々を見ていきましょう。第5位、コンゴ民主共和国。
アルカンタのチャンネルではもはやレギュラーになったコンゴが下から5番目となりました。これまで何度も言ってきたようにアフリカ大陸には2つのコンゴがあります。コンゴ民主共和国とコンゴ共和国です。ワースト5位になったのはコンゴ民主共和国の方です。ちなみにコンゴ共和国は163カ国中113位でした。アフリカ大陸の中央部にある国コンゴ民主共和国、面積は日本の約6倍とアフリカでは2番目に広く9500万人の人口を抱える巨大な国です。コンゴ民主共和国は長年の紛争に見舞われている国であり、これが世界平和度指数を押し下げる大きな要因となっています。コンゴは世界平和度指数でワースト5位ですが、人によってはコンゴってそんなに危ない場所かなと疑問に思う方もいるかもしれません。例えばコンゴの首都キンシャサでは日本企業や国際機関の駐在員が多数生活していますし、視聴者の中にも海外出張でキンシャサに行った経験のある方もいるかもしれません。日本の大使館もあります。キンシャサは2000万人が暮らしているメガシティなので犯罪も多発しており、確かに治安は悪いですが戦争が起きているというわけではありません。すみません、関係ないんですけど、毎回ねキンシャサっていうキーワードが出てくるたびにちょっとね噛まないかめっちゃビビるんですよね。皆さん一発でうまく言えます？キンシャサ、キンシャサ。すみません、話が脱線しましたが、コンゴの平和度指数を押し下げる大きな要因がコンゴ東部の紛争です。コンゴでは1998年から周辺8カ国を巻き込んだ大規模な紛争が始まりました。政府軍、反政府軍、民兵組織などあらゆる武装勢力が乱立した紛争は、2002年末に和平合意が成立し、一応はコンゴの紛争は終わったことになっています。しかしその後のコンゴ東部では外国の兵士は撤退したものの、形を変えた紛争が続きました。紛争中に誕生した様々な武装勢力は鉱物の採掘権や民族間のアイデンティティをめぐる対立、またこの地域は植民地の時代に白人によって勝手に国境線が引かれたり住民の強制移住が行われたりしていたこともあり、土地問題をめぐる争いも起きています。コンゴ東部には大きな組織から小さな組織まで含めると130を超える武装勢力が存在するのです。首都があるキンシャサとコンゴ東部は2000キロ以上離れており、これは日本で言うと北海道の知床岬から種子島宇宙センターまでの距離とほぼ同じです。コンゴは非常に広い国であり、場所によって状況が大きく異なります。私も2023年9月にコンゴ東部に行きましたが、現地で武装勢力に遭遇するなどヒヤリとする出来事が何度かありました。その様子は番外編を含めて全10話あるコンゴ取材シリーズで取り上げています。コンゴの実態について知りたい方はぜひ過去の動画もご覧ください。第4位は南スーダン。アフリカ大陸の真ん中からちょっと東に移動した場所にある国で、コンゴ民主共和国の北東に隣接しています。南スーダンは2011年にスーダン共和国から独立してできた世界で一番新しい国です。かつてはスーダンという一つの国でしたが、その南部が独立する形で誕生したのが南スーダンです。スーダン、南スーダンの歴史を簡単に振り返ってみましょう。1899年からイギリスとエジプトによる共同統治下に置かれたスーダン、北部にはイスラム教を信仰するアラブ系住民が多く、南部にはキリスト教や伝統宗教を信仰するアフリカ系住民が多い国でした。イギリスはスーダンを植民地支配する際、北部と南部を分断する政策を実行しました。両者を分断することでスーダンの人たちが一致団結してイギリスの支配に逆らわないようにする狙いがあったからです。イギリスは北部と南部の間の対立を強くするため、支配者層に置いた北部の人々はあえてイスラム教からキリスト教には改宗させず、一方のスーダン南部ではキリスト教を広めていきました。北部のイスラム教徒をそのまま利用した方がスーダンを植民地支配する上でイギリスにとっては都合が良かったからです。こういった植民地時代の分断政策がその後の内戦が起きる大きな要因となりました。1956年にイギリス、エジプトからスーダン共和国として独立する直前、北部のイスラム教徒とスーダンからの分離独立を求める南部のキリスト教徒が対立し、内戦が勃発します。このスーダン北部と南部の内戦は約半世紀にわたりアフリカ最長の内戦と呼ばれました。2011年には国民投票が実施され、 98% が分離独立を支持したことでスーダンの南部は南スーダン共和国として独立を果たします。しかし独立した後もディンカ人出身のキール大統領派とヌエル人出身のマシャール前副大統領派の対立により、2013年から南スーダン共和国での内戦が勃発します。さらに2016年にも大規模な武力衝突が発生し、内戦は南スーダン各
地へと広がりました。2016年に内戦が激化した当時、私は大学生でしたが、南スーダンから逃げてきた難民の緊急支援を現地でやっていました。難民キャンプには女性や子供たちなど命からがら逃げてきた人が多く、目の前で自分の両親を殺害された、そう語る子供にも出会いました。南スーダンでは長引く内戦の影響によって現地の人たちは苦しい生活を送っています。国際機関や NGO による支援活動も行われてはいますが、武装勢力によって殺害される人も多く、南スーダンは援助関係者の勤務地の中で最も危険な国と呼ばれたこともあります。2020年2月には暫定政府が設立され、少しずつ平和に向けて改善してはいるものの、権力と富をめぐる争いが各地で続いていることなどから、世界平和度指数ではワースト4位となっています。第3位は中東のシリア。シリアも長引く内戦に見舞われている国です。シリア内戦の発端になったのがアラブの春と呼ばれる出来事です。アラブの春とは2010年末から2011年にかけて中東及び北アフリカの国々で発生した一連の抗議運動と革命を指します。この動きはチュニジアの若者が焼身自殺を遂げた事件に端を発しました。当時のチュニジアでは長年にわたる独裁政権に不信感を抱く人々も多く、こういった政府に抵抗の意思を示すため一人の青年が焼身自殺を行ったのです。イスラム教では自殺が禁じられていることもあり、チュニジアだけではなく近隣諸国を含む多くの人々に影響をもたらしました。チュニジアでは大規模なデモから暴動が発生し、1ヶ月も経たないうちに当時の大統領ベン・アリーは国外追放され、20年以上続いた独裁政権に終止符が打たれたのです。アラブの春はチュニジア、エジプト、リビア、シリア、イエメンなど複数の国に波及し、独裁的なリーダーの退陣や政治的改革を求める大規模なデモが頻発しました。エジプトでは長年の独裁者ムバラクが辞任に追い込まれ、リビアではカダフィ大佐が打倒されるなど、いくつかの国で政権が転覆します。しかし、アラブの春の結果は国によって大きく異なり、一部の国々では内戦や政治的混乱に突入します。シリアもその一つです。シリアではアサド大統領による独裁政権が40年にもわたり続いていたため、それまでアサド政権に弾圧されてきたスンニ派の人々がアラブの春に呼応し、抗議運動を展開しました。しかし、アサド大統領は武力で抗議運動を鎮圧します。ここからシリアにおける泥沼の内戦が始まりました。シリア内戦が泥沼化した背景には周辺国や大国の関与が関係しています。イランやロシアはアサド政権を支援し、一方でアメリカやトルコ、サウジアラビアは反対派を支援。その結果、終わりの見えない代理戦争に突入していったのです。この衝突はシリアの国内外で人道的な危機を引き起こし、数百万人の難民が発生しました。安全なヨーロッパを目指してボートで地中海を渡るシリア難民の写真を見たことがある方も多いかと思います。シリアの人口は約2100万人ですが、2023年11月時点でもシリア国内で人道支援を必要としている人の数は1530万人、つまり国民の4人に3人が危機的な生活状況にあるということです。今なお多くの人たちが苦しい生活を送っています。第2位はイエメン共和国。イエメンは中東にあるアラビア半島の南東に位置する国で、約3000万人の人口を抱える国です。2015年の初め、少数派であるイスラム教シーア派系の反対体制派フーシがクーデターを起こし、イエメンの首都サヌアにあった大統領の宮殿を包囲しました。その後、ハディ大統領が出国したことを機に、イエメンでの武力衝突が広がっていきます。首都を追放されたハディ政権の背後にはサウジアラビアが、反体制派フーシの背後にはイランがついており、諸外国も巻き込んだ複雑な紛争になっています。イエメンではもともと貧困や社会情勢の不安定が続いていましたが、武力衝突が激しくなったことでイエメン全土が大規模な人道危機に陥りました。現在も450万人が避難生活を送っているほか、気候変動による洪水が頻発し、基本的な衣食住すら満たせない人たちが2000万人以上もいます。このような状況を受けてイエメンは世界最悪の人道危機と呼ばれることもあるのです。5位のコンゴ民主共和国、4位の南スーダン、3位のシリア、2位のイエメンと見てきましたが、どの国にも共通しているのが長引く紛争です。紛争が長年続いている国は水や電気、
道路、学校といったインフラが安定的に発展できません。人間開発指数と呼ばれる指標があります。原カンタンチャンネルではおなじみとなりましたが、改めて説明しておくと、人間開発指数とは、その国の平均寿命や学校に通っている年数、平均的な収入をもとに、その国の発展度合いを包括的に測る指標です。総合的な視点から国の豊かさを測る指標と言い換えてもいいでしょう。人間開発指数の最新データを見ると、コンゴは191カ国中179位。南スーダンは最下位の191位、シリアは150位、イエメンは183位となっており、どの国も下位に位置しています。紛争が起きれば観光で訪問することも難しくなります。比較的年代が上の方であれば、内戦が起きる前、シリアやイエメンを観光で訪れた経験のある方もいるのではないでしょうか。もしいらっしゃれば、ぜひコメントで教えてください。私の知り合いでも内戦が始まる前、シリアで JICA のボランティア、青年海外協力隊、まあ、今 JICA 海外協力隊って言われてますけど、それでシリアに行っていたっていう人もいますね。発展途上国の多くは観光収入に頼っていますが、紛争が起きれば外国人の訪問が極端に減ります。せっかく世界遺産があるにもかかわらず、それらの観光資源を生かせない国もあるのです。紛争が起きているために足を運ぶことができない世界遺産一覧みたいな動画もありかもしれませんね。興味ある人がいたらぜひコメントで教えてください。いつも動画を見てくださる方にお知らせです。戦争をする人は 0.01%、 平和を望む人が 99.99%。 それなのにどうして世界は平和にならないのか。その理由の一つは、平和を望んでいるはずの人たちが十分に連帯できていないからではないか。そんな風に思うことがあります。だからこそ私は平和を求める人たちがつながり合う場を作りたいと思って、オンラインコミュニティシナジーを運営しています。今なお世界中で戦争が起きていますが、ただ学ぶだけではなく、自分に何ができるかまで考えていませんか。シナジーでは一緒に世界を変えるメンバーを募集しています。少しでも興味があれば、概要欄のリンクからホームページご覧ください。世界平和度指数最下位はアフガニスタン、8年連続で最下位となりました。南アジアと中央アジアの狭間に位置する多民族国家アフガニスタンは、1979年末にソ連軍が侵攻して以来、現在に至るまで混乱状態の中にあります。近年では2001年から20年間にわたり駐留していたアメリカ軍が撤退した後、2021年8月にタリバンがアフガニスタン全土を掌握しましたが、その後も国民の人道的な危機が続いています。厳しい干ばつによって農作物を育てることも難しく、新型コロナやウクライナ危機に伴う世界情勢の混乱で国内の貧困は深刻化。さらには長引く紛争によって300万人を超える人が避難生活を余儀なくされています。現地で活動する日本人が犠牲になったこともありました。2019年12月にはアフガニスタンで長年支援活動に取り組んできた日本人の医師中村哲さんが現地の武装勢力による凶弾に倒れ命を落としています。ここまで紹介した国々は旅行者が気軽に行けるような場所ではありません。しかし、そんな不安定な情勢がある中でも現地で支援活動に取り組む日本の団体があります。南スーダンではリアルズという団体が、次世代のリーダーの育成や共同作業を通じた民族融和など、紛争やテロを予防する活動に取り組んでいます。イエメンではアクセプトインターナショナルという団体が、武装勢力から投降した兵士の受け入れと促進、脱過激化と社会復帰に向けた支援活動を行っています。アフガニスタンでは中村哲さんの意思を継ぐペシャワール会が今なお現地での活動を継続しています。今回取り上げた国々はどの国も観光で行けるような国ではありません。しかし、私は2023年9月紛争地のコンゴ東部を訪れ感じたことがあります。それはどんな環境であったとしても、私たちと同じ人間がそこで暮らしているという事実です。人間は自分にとっての仲間をどこまでと定義するかによって行動が変わる生き物であると言われています。コンゴやイエメン、南スーダンなど今回取り上げた国々で生きる人たちをすぐに仲間と捉えて何か行動を起こすことは難しいかもしれません。しかし、まずは現状を知ること、関心を持つこと、そうやって他者を理解することは私たちの偏見を減らし、同じ人間としての共感を生み出します。そしてその共感がいつか行動につながるかもしれません。これからも原カンタのチャンネルを通じて、あなたが関心を持ち続けるためのお手伝いをさせてください。動画の最初の方で、世界平和度指数の算出方法に軍事化の割合が関係していることには批判もあると話しましたが、どういった批判か分かったでしょうか。これは軍事費が多い国に対して世界平和度指数が低くなるという点について、外国、特にアメリカからの軍事的な庇護を受けている国に有利じゃないかという批判です。そうすると日本の9位という順位は
どうなるんだろうみたいなことも考えちゃいますよね。皆さんの考えも聞かせてください。原監督のチャンネルでは日本人の9割が知らない世界の問題を一つのテーマに動画を制作しています。皆さんが知らない世界のリアルな現状をお伝えしていきますので、これからも一緒に学んでくださる方、まだチャンネル登録がお済みでなければぜひチャンネル登録もよろしくお願いいたします。今回の動画が勉強になったという方、ぜひ高評価ボタンで応援もよろしくお願いいたします。ということで、今回も最後までご視聴くださりありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。